はい、どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、ミストです。今回はシャドーバースの方やっていきたいと思います。今回なんですけども、アンリミテッドのロイヤルで、はい、デッキ名防振り防御守護ローランということでね、はい、相変わらずね、痛いのは嫌なので防御力に極振りしようと思いますにドハマりしている僕は、なんとかなんかそういう感じのできねえかなーって考えてたら、ローランがいるわけですよ。カッチカチのローランさんですよ。ってことでね、はい、ローランさんを使った、守護多め、多め、なんだろう、進化プラス守護が合わさったような感じになってます。はい、今回これでリプレイ見ていくんですけども、まあ、簡単に説明すると、まあ、ローテーションによく入っている人たちはローテーションの進化ロイヤルと同じ使い方、ホワイトパラディンは相手がいっぱい並べるデッキだった時用に、使ってます。高校4ターン目にずらーっと守護を並べるのもいいでしょう。で、画面はピン差しです。まあ、これは獅子機関カードのコストを下げたいだけで、シズローお姉ちゃんも進化枠、銀霊の被験士はアマツを上から取れるってことで入れてます。進化したら攻撃時ね、交戦する前に破壊するということで、エカテリーヌは体力を回復、メリッサは守護をプラス選択できない、ここはしのぎ王子も同じですね、強いと。で、やっぱりキーカードのローラン、申し訳ありません、やっぱり3枚はいらないかなということで2枚です。はい、リプレイの方を見ていきましょう。今日も楽しくゲーム実況、プレイは大胆かつ慎重、プリーズサブスクライブランデブーミヒトチャンネル。それではリプレイの方を見ていきたいと思います。お相手さんはエルフでございました。はい、アンリミのエルフっていうと背筋がゾワッとする人も多いんじゃないでしょうか。先行を引きました。で、最初の手札ですね。はい、つまずきは2コストで動ける、5コストの銀霊の被験士はいいとして、フロントガードジェネラルさんはいらないと。シズルお姉ちゃんは、先行だとちょっと使えないですね。はい、ただ5ターン目の動きは見えていると。一応2、3、4、5とは動けるなぁといったところ、お相手さんの1ターン目、遠征の森、読み語ってるよね。はい、アマツが確定。アマツのデッキにはたまにね、リノセウス、旧型リノセウスも入っているので気をつけないと。はい、2、3、4、5、6、動きが見えてますね。いやーすごいなこう見返してもすごい引きしてるよ。お相手さん順調にフェアリーを稼いでいきます。まあ、一応守護多いし頑張れば耐えれるかなといったところですね。影水さん来ましたが、ここは空いている4コストのカードをサーチ。はい、3分の2の確率でしずるさんでしたが、やっぱりしずるちゃんでしたね。おやつさんの3コスト、新鉄圧連砲、1コストで使ったので突進を持ったと。で、いたずらの精霊も決勝で使ってくる。おやつさんフェアリーで殴ってこなかったんですね。あー、殴ってこなかったんだったらってことで、影光さんの的、戦の結び我が剣にて、で、2人は殴っておきます。おやつさんの進化化の4ターン目、突進付きのフェアリーと、もう一丁突進付きのフェアリー、そして妖精の調べ、場のフェアリー2体のスタッツがブーンとプラスされて上から取ろうという感じですね。はい、それ病気ですよ。はい、おいちさん、アマツが引けてないのか分かりませんが、いつでもアマツは発動できるぞといった感じですね。影光さんが出てきて、もう一度手札に影光さん、じゃあここは影光さんで進化数稼ごうかなということで、影光さん、我が剣にて、これで次のターン開始時に影光さんが出てきてくれます。おいちさんフェアリー、もう突進は持ってない。さあ、もう一丁フェアリー、いたずらの精霊をもう一度結晶で、そして3体目のフェアリー、おいちさん手札ほとんどフェアリーアマツが引けてないのか、新鉄圧連砲を1コストで使ったので持ってると思ったんですけど、この時ね、もうとりあえずやりたいことはやろうってことで、はい、ダークセイバーメリッサ、選択できない守護、攻撃力が1下がりますが防御力、体力はプラス3されて進化もする。すると
6コスト7球。影道さんもスタッツブオン強いですね。守護裏に隠れた影道さん、まあ、対空射撃とかで倒すことはできるんでしょうけどって考えていたんですが、まあそこら辺はアマツエルフだなと思いましたね。突進付きのフェアリーがまだ残っていた。あら、まだ残っていた。そして、もう突進を持っていないフェアリーさんが出てきて遠征の森、これで呼んでくるのがアクティブエルフメイ。直接召喚、手札に戻る。さあここでフェアリーを進化して体力差のメリッサと相打ち、そしてアクティブエルフメイ。私の方が大人なの。あっぱれあっぱれ。お相手さんはアマツが引けていないアマツエルフで、おそらくもう全て突進付きのカードを使ったでしょう。シズルお姉ちゃんのユニオンバーストが発動。相手8コストのフォロワー入っていないので7コスト、ローランが来てくれます。刃に狂え。シズルお姉ちゃんで上から取る。進化権がお互い1ずつ残っているのでシズルの効果は完璧に発動しませんが、まあ、体力回復じゃないだけですね。おやつさんフェアリーを3体並べます。そして妖精の調べ、使ったフェアリーを補充していく。そしてターンエンド、まあ進化権はアマツまでと思ったんでしょうがね。ローラン行くぞデュランダルで、ここはあの進化権はあの一応温存しておきました。銀霊の被験師でアマツを上から取ってやろうといったところです。ホワイトさんフェアリーで当たって心が折れたと。まあ今のアンリミ環境でこのデッキ使うならローラン出して耐えてたら勝てますね。回復はいかたりにいますし。はい、どうもこんにちは、アキです。最後までご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録はこちらのボタンで持って、こちらが再生リストかな。でここにおすすめの動画が来て、最後にここ最新の動画でございます。ということでね、皆さんハート送ってね。バイバイ。